東京 FM ナイトダイバー映像版第3回をお届けします。今日紹介するのは、芥川賞作家でありますゆうみりさんの JR 上野駅公園口っていう、小説ですね。どんな本かっていうと2014年の3月にこれが多分ハードカバーが先で、刊行されてて、でその年の前年に何があったかっていうと、東京オリンピックパラリンピックの開催が、発表された。じゃあこの物語は何かっていうと、あのその前の1964年の東京五輪の時に主人公が、東北の出身、福島の出身なんですけど、彼が、出稼ぎにこの上野に出てきてっていうところから始まるんですよ。だからじゃあ前回の東京五輪でこの国はどうなったんだっけ、どう変わったんだっけ、それで良かったんだっけみたいなところを、まあ、こう示唆するように描かれている小説であって、この主人公が1933年生まれなんですけど、これがつまり一つ前の天皇、つまり上皇と同じ日に生まれた、まあ、あの天皇様が近くに来たってなるとこうわーって盛り上がるじゃないですか。天皇陛下万歳みたいな空気が、まあ、当時はなおさら強くあったと思うし、今だって、天皇陛下が近くにいますよって言ったら若者とかみんなわーってこう写真をバシャバシャ撮りに行って手振ってるみたいなやつがよくテレビとかで流れてきたりしますけど、まあ時代は変わってもそういう、我々にとってそういう存在であるっていう、前提は多分みんな共通認識としてはあって、天皇制というものの、存在がある一方で、この主人公の暮らしっていうのはどうなっていくかっていうと、その前回の東京五輪前っていう福島とか東北の方はまだそこまで栄えていなくて、仕事の食い縁もそんなになくて、でこの家庭はすごい子だくさんだったりもして、養っていけないから、じゃあどっかに出稼ぎに行ったりをどんどんしなきゃいけないっていう風になってて、どうやら東京に行くと今すごい仕事があるらしい。なぜならこの東京五輪を進めるために人手がとにかく欲しいということで、あ、じゃあ東京に出稼ぎに行こうと言って、たくさんの家族を置いて一人でこう上野に出てきて、まあ、実際にその土木工事というか作業の、仕事を始めるんですよ。本当に多分毎日働いて残業もして仕送りして、何十年もの間その暮らしを続けるっていうのが、書かれていて、で、まあ、その間に彼の家族がどのように成長していったかっていうのを本人はほとんど知り得ないんですよね。たまに帰ることがあっても、もうそれは何だろう、父親としての距離感じゃない、よそ者が入ってきたみたいな空気になっちゃってるし、それがまあすごくこうその冷たさがしんどいというか、家族のためを思って、子のためを思って必死に働いてるのに、だけどその家族子には会えず、どんな子かもわからないみたいな自分は。東京五輪、前回の東京五輪を経てようやくこう鉄道とかも整備されたりとか、確か東海道新幹線ができたのもその東京五輪に合わせてなんですよね。で多分それが上の方にも伸びたりしてって、徐々に徐々に、東北の方にも、こう交通網が発達し、そうすると町が栄えていき、仕事が生まれてきたりもして、落ち着いてきたっていう頃に家族が亡くなったりとか、まあとにかくなんでこんなに人生って平坦ではなく落ちていく一方にできてるんだろうかっていうのを感じさせる一人の男性の人生が淡々と書かれていて、60何歳にして定年した後にたどり着くのがこのまた東京の上野に戻るっていう決断なんですよ。でホームレス状態になった人っていうのが、まあ、高度経済成長期の頃の後か、バブルが崩壊してから急激に増えたっていうのがあって、なんか浄化作戦とか
すげえいろんな言葉使って入っちゃいけないよってエリアを作ったりとか、なんか排除アートとかもあって居座らせないようにするみたいなことがどんどん増えていったのがここ平成の30年とかなんですかね、わかんないですけど、そういうのがあっての、対比というかがこう繰り返されるように描かれていて、まあ、さっきのその天皇制の話になるんですけど、軽くこれは引用した方がいいのかなと思ったんですけど、天皇家の方々が博物館や美術館を観覧する前に行われる特別清掃山狩りの度にテントを畳まされ、公園の外に追い出され、日が暮れて元の場所に戻ると、芝生養生中につき立ち入らないでくださいという看板が立てられ、小屋を建てられる場所は狭められていったというのがあって、この時に彼がその天皇と同じ誕生日に生まれているという部分がすごいフックポイントになってきて、同じ人生の時間を歩んでいる中で同じ人間であるはずの命があるのに見えないように隠されてしまう自分の人生とっていう対比がすごいグロテスクに描かれる、そう読み取ってしまうようにできているというか、こんな風に生きている人がいるっていうのを対岸のことではなく、認識する、読んだ後にわーなんかやるせないなっていう気持ちと、いやでもこれを知ったことでなんか救いになる気もするっていう気にもなる、作品で、とても、心に残ったので、紹介しようと思いました。ということで、今日お届けしたのは、ゆみりさんの JR 上野駅公園口でした。ナイトダイバー映像バンダイ3回、これで終わります。ありがとうございました。